はい、こんばんは。こんばんは。こんばんは。今日は暖かかったですね。昨日お疲れ様でした。はーい。はーい、こんばんは。もしかしたら、初回なので、初めての方もいらっしゃるから、テレビ電話つながって止まる可能性は大なので、ちょっと早めに入ってます。で、切れたらもう一回最初からスタートするので、びっくりしないようにだけしてくださいね。2回目、3回目、多分もう慣れてると思うので、初めての人用に早く入っております。はい、こんばんは。よろしくお願いします。はーい、こんばんは。はい、こんばんは。よろしくお願いします。ギリギリ前ましたね。はい。ちょっと待ってくださいね。はい、こんばんは。こんばんは。よろしくお願いします。はい、こんばんは。よろしくお願いします。ちょっと、ハートの押す練習しといてもらっていいですか？ハート押す練習。わかったよ、理解したよっていう人ね、ハート押す練習してくる。初参加ですね。はい、よろしくお願いします。初参加の方、ハート押す練習しといてください。右の、端っこにハートが、右下にハートがあるので、それ、連打しといてください。はい、こんばんは、よろしくお願いします。まだね、始まらないんでね。はい。今日は暖かかったっすね。ほんまに夏。ね。はい、後で DM ください。はい、初参加ありがとうございます。今日はね、アンチエイジングセミナーなのでね、きっと、ゾクゾク、そして、そわそわすると思いますけどね。はい。よろしくお願いします。はーい。ハートじゃなくて絵文字出せるの？知らなかった。はい、よろしくお願いします。こんばんは。よろしくお願いします。はい、こんばんは。夏日あったね、今日はね。はい、よろしくお願いします。大丈夫そうはね。電話かかってくるかなと思って見構えたけど、かかってこなかったね。ちゃんとみんな見てくれてるね、投稿を。はい。前回のベーシックも電話がかかってこなかったんですよね。はい。資料ね。はい。資料後で DM ください。はい。後で DM 送っといてください。また資料添付するのでね。はい。はい、こんばんは。よろしくお願いします。はい。2回目の方も、3回目の方も、初めての方もね、よろしくお願いします。また定時じゃないんでね。もう少しお待ちください。はい、こんばんは。はい、よろしくお願いします。じゃあ一応定時になったんですけど、もうちょっとだけ待ちましょうかね。多分どうやって入るかわからない方が何人かいらっしゃると思うので、後でゆっくり見てください。はい、大丈夫です。岩手はすごい、まあまあ岩手なんですね。はい、岩手行きたいな。わんこそば食べたいな。はい、こんばんは。よろしくお願いします。みんな8時になったから集まってきたかな、そろそろ。はーい。はい、こんばんは。右のハートを押す練習しといてくださいね。初めての方は右下のハートを押す練習しといてくださいね。はーい、こんばんは。よろしくお願いします。こちらこそよろしくお願いします。マッサージね。催促するようになったのね。はーい。リッツ・カールトンから見るのね。はい。リッツ・カールトンから、はい、見てください。はい。ホテルオークラでも、リッツ・カールトンでも、はい、どこでもいいので見てください。はい、こんばんは。よろしくお願いします。あと1分待ちます。あと1分待ちます。優秀やな。電話かかってけえへんかった。よかった。いつもこれだけが心配なんですよね。ドキドキするんですよ。電話がかかってくるかな、怖いなーって言いながら。はい。じゃないな。まだやな。あと1分。20時2分。20時2分まで待ちます。はーい。寝落ちそうなのね。はい、お疲れ様です。はい、ゆっくり見てもらって大丈夫ですよ。やめて。あえてかけましょうかはやめて、マジで。はい。もう一回やり直しになるから。はい、こんばんは。はい、こんばんは。
いいかな。あなた、よし。じゃあ、予定時刻になりましたので、セミナーの方を始めさせていただきたいと思います。よろしくお願いします。はい。講師は、私、湯浅です。はい。毎回ですね、私がやっております。はい。で、ちょっと最初のルールだけ説明させていただきますね。最初のルール。で、ルール1、はい、ルールその1、質問は、授業中は受け付けられません。授業中の質問は受け付けられません。はい。なんでかというと、進行が1時間の中に収まらなくなってしまいますので、1時間の中に収めたいですから、質問は受けられません。その代わり、最終日にね、質問コーナーっていう時間をきっちり設けてますので、質問がある方はそこに全部掘り投げてください。で、質問コーナーでも間に合わなかった方は、終わってから、セミナー全部終わってから、メッセージ、DM ね、送ってもらったら、個別に対応させていただきます。まずこれ1個目ね。はい。で、はい、もう一個、2個目は、お話が進んでいきます。にゃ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 。で、これであれだよ、ああだよって言います。で、わかったって聞いたら、右の下の、ここにあるよね、ここに、右の下のハートを、連打する。はい。OK。じゃあ一回連打してみてください。はい。はい、わかりましたか？はい、連打してください。いい？連打してよ。この下に。はい。で、このハートが届くと、理解してもらったということで、次のお話に進めることができます。OK ね。はい。これが2つ目。必ず理解したら、右下のハートを押す。はい。で、次3つ目ですね。途中で1回切ります。動画保存のためと、携帯が熱くなってしまうので、途中で多分この辺で切るかなと思ってます。ここで一旦切ると思います。はい。いいですか？はい。で、電波が悪くなってしまった方はですね、一回出てください。一回出てもう一回入り直してください。そしたら入れますので。で、動画残すから別に焦らなくて大丈夫です。OK？ はい。という話の流れでやらせていただきたいと思います。いきます。では、食べ行きセミナーですね。ちょっとこっちにずらそうかな。よいしょ。食べ行きセミナーのアンチエイジング編ということでね、みんな気になるアンチエイジング、お話しさせていただきたいなと思います。はい。で、テーマはですね、そのまま、老化を防いでいつまでも若々しくいてねです。はい。老化を防いでいつまでも若々しくいてねっていうのがこのアンチエイジングのテーマです。いいですか？はい。じゃあ、このテーマに沿ってお話をさせてもらうんですけど、老化を防いでの老化なんですが、ここでいう一般的な老化ではなくって、この授業では、無駄な老化を防ぎましょうってことです。はい。わかります？結構ビッグなタイトルなんですよ。このアンチエイジング編っていうのは、老化は老化でも無駄な老化を防ぎましょうって言ってます。はい。そうなんです。結構ね、割と日常生活の中で、老化は老化でも無駄な老化をね、結構やっちゃうことが多いので、この無駄な老化、正しくない老化っていうのをしてます。だから正しくない老化はやめましょうということでね、お話しさせていただきたいと思います。はい。では、老化とはじゃあ一体何なのかっていうことですね。老化とは一体何なのか。で、老化っていうと定義がいっぱいありまして、人によって言い方変わったりするんですけど、生まれた時から老化が始まるよって言ったりね。生まれた時から老化が始まるよ。いやいや、成犬期を超えたあたりから老化が始まるよ。
まあ人間で言ったら20歳超えたら老化が進むとか言ったのが一般的かなと思うんですけど、まあこの班で言ったら小型犬だったら1歳から老化が進むよとか、で、大型犬だったら1歳半から老化が進むよとかっていう考え方なんですけど、ここで学ぶのはその老化じゃなくて何回も言います。無駄な老化。ね、定義がそもそも違います。無駄な老化を防ぎましょうということで。どういうことか。細胞が壊れたり、傷んでしまって使えなくなってしまうことを繰り返すのをやめましょうって言ってます。もう一回言いますね。細胞が壊れたり、傷ついてしまって使えなくなってしまうことを繰り返すことをやめましょう。ちょっと長ったらしい文で難しいんですけどね。ちょっと絵で描きますね。よっ。これ細胞くんね。細胞くん。これ細胞くんたちなんですけど、傷つきました。どうなるか。新しい細胞くんがここに、まあアンパンマンの顔を想像してほしいんですけど、入れ替わって、綺麗になります。これが細胞の入れ替えですね。これ正しい老化なんですよ。で、これを何回も繰り返すのやめましょうって。何回も何回も何回も繰り返すのを無駄な老化だよって言ってます。いいですか？もうなんとなくていいですよ。なんとなく、分かってもらえたらいいです。なんとなく分かってもらったらいいです。はい。じゃあちょっとまた文進めていきますね。いきますよ。もうカッチンできるね、これね。よっと。使えなくなった細胞っていうのはさっきみたいに入れ替えを行います。はい。で、ポイントなんですね。ここがポイントです。見てください。ちょっとアップしようか。よっ。いくよ。例えば、小型犬のチョコちゃんが、これ別に便宜上チョコちゃんって呼んでますけど、チョコちゃんじゃなくても、ララちゃんでもモモちゃんでも何でもいいんです。単純に名前、ワンちゃんの名前でチョコちゃんが一番多いからチョコちゃんにしてるだけなので、チョコちゃんが15歳まで生きれたと仮定して、チョコちゃんの持つ細胞 A は一生涯の間500回入れ替えすることができますって書いてあるんですよ。ここまで定義 OK ですか？はい。で、この500回入れ替えできる細胞を使いまくって無駄な老化したらどうなると思いますかってことなんです。どういうことってことでしょ？どういうこと？もう一回言いますよ。例えば、小型犬のチョコちゃんが15歳まで生きれました。この子まだ亡くなってません。15歳まで生きれましたと仮定したときに、15歳かというと、だいたい小型犬の平均寿命が15歳だからね。仮定して、チョコちゃんの持つ細胞 A というのは一生涯の間に500回入れ替えすることができます。じゃあその間に無駄な老化をしまくったらどうなると思いますかっていう感じなんですよ。これね、ちょっと図で書きます。いきまーす。もっとわかりやすくします。めちゃめちゃわかりやすくするからね、見てくださいね。チョコちゃん。これチョコちゃんね。チョコちゃん15歳まで生きれます。15歳まで生きることができます。15。はい。15年ね。で、細胞 A。これ皮膚にしようかな。わかりやすくね。皮膚。細胞、皮膚の細胞は、500回入れ替えすることができます。定義ね。定義でいきますよ。500回入れ替えすることができます。で、無駄な老化を何回も繰り返しましたってどういうことかというと、
生まれてから、スタートね、ここね。生まれてから8年間で、チョコちゃんは細胞の入れ替えを400回やりました。あと、残り7年ここ生きないといけないんですけど、残り100回しか入れ替えすることできないですって書いてあるんです。つまり、どういうことかというと、チョコちゃんは8年間の間に400回も無駄な老化をしてしまったということなんです。だから残りの7年間を100回の入れ替え回数しか使うことができないっていうことなんですよ。何が言いたいかというと、細胞の入れ替えする回数は無限じゃないよ。限りがあるよってことです。だから無駄な老化をさせるのやめましょうって言ってます。ちなみにですが、これ100回終わってこれ一生のうちの500回をこの途中の中途半端なうちに500回終わってしまったら、残りどうなると思います？こっからの年数。そうなんですよ。入れ替えすることができないということは、皮膚が傷ついたままなのに入れ替えれないからずっとぐしゃぐしゃのまま使わないといけない。とか、皮膚として機能していないのにそこに存在し続ける。もしくは穴が開き出す。だって細胞と細胞ってこうくっついてるんですけど、細胞と細胞のくっつき、要は細胞じゃなくなっちゃって死んでしまってるのにそこに残ってるっていうことは、そのままずっとこうくっつかずに存在してしまって穴が広がっていったりするんですよ。こういうことが実は平気で起きるんですよね。なんでか、毎日毎日無駄な老化をし続けているからです。だからここで覚えてほしいのは、無駄な老化を、今日からさせないようにしよう。ね、勉強してさせないようにしようっていうのと、細胞の入れ替え回数っていうのは限りがあるよっていうことをね、覚えてほしいなと思います。でね、みんなこれ、ふーんって言って思ってると思うんですけど、僕は実際に皮膚の入れ替え回数が終わってしまった子を見たことがあるんですよ。まだその子は生きているのに、皮膚の入れ替え回数が終わってしまってる。で実際どういうことが起きるかというと、これ注射器の刺すでしょ。注射器を刺した、引っこ抜いた穴が広がっていくんです。ぐえーって。ちょっとリアルにエグいんですけど、そういうこと、その子、ガンと戦ってたんですけど、もう注射器、刺されすぎて、注射針刺されすぎて、皮膚がもう悲鳴を上げて、途中で皮膚じゃなくなっちゃって、もうどんどん穴が開いて、穴が広がっていってっていうことになっちゃったんですけどね。だからもう、そういった子をやっぱりね、増やしたくないんですよね。だから、失って初めて気づくものっていっぱいあるんですけど、親とお金と恋人以外じゃなくて、こう、細胞の入れ替え回数もやっぱりね、意識してほしいんですよ。本当にちょっとそういう不幸って言うとあれですけど、もう困る子が世の中に出てほしくない。どうしたらいいんですかって言われても、やっぱり細胞の入れ替え回数は絶対決まってるので、入れ替えれなくなってしまいますから、無駄な老化をなくしましょうということです。じゃあ、今からこれ、勉強していきますよ。無駄な老化って一体何なのかということですね。で、そして、老化の犯人は一体誰なのかということをね、勉強してもらえたらなと思います。ここまでいいですか？ハート押して。ハート押してで。進めないよ。みんなこの絵を描かなくていいからスクショ撮ってね。そうそう。僕の授業どうやって受けたらいいですかって一番わかりやすい方法は、最初はさらっと流す。で、2回目から2回もう1回見たときに、メモを取るかスクショ取るかってすると、比較的、頭に入ってきやすいかなと思います。なんか1回目は今日はね、さらっと見てほしいなと思います。はい。いいですか？次行きますね。
じゃあこの話戻します。無駄な老化っていうのは何なのかっていうのと、無駄な老化の犯人は誰なのかっていうのを、見ていきたいと思います。はい。もうそこに出てきます。ズバリ出てきます。よいしょ。はい。老化の犯人はですね、二人います。老化の犯人は二人います。犯人 A ですね。体を錆びさせる。要は老化させる。酸素、活性酸素、酸化させられます。これもみんな知ってますよね。活性酸素って体に悪いんだよ。体を錆びさせるよ。っていうのはもうね、だいたい生きてたら知ってるかなと思います。体を錆びさせる。活性酸素。で、こっち錆びさせるのに対して、体を焦げつかせると言います。焦げですね。錆びに対して、こっちは焦げと言います。タンパク質を使えなくしてしまいます。ワオでしょ？タンパク質を使えなくしてしまう。タンパク質ってどこよ？何よっていう方ね。体全身タンパク質でできてるんですよ。ね。筋肉も内臓も血管の壁も血液も、みんな大好き免疫も、全部タンパク質でできてます。消化酵素もタンパク質です。はい。耳も紐も全部タンパク質なんですよ。それ、使えなくしてしまいます。焦げです。はい。ね、何が原因か。過剰な糖質。ね、糖化させると言います。酸化に対して糖化。錆びに対して焦げと言います。いいですか？で、今日の、1時間目は、体を錆びさせる活性酸素、要は錆びですね、を勉強していきたいと思います。で、錆びさせられる場所ってどこなんですかって聞かれるんですけど、全部です。脳も、心臓も、骨の中も、内臓も、もうすべて、酸化させられてしまいます。とんでもないんです。活性酸素っていうのはね。はい。いいですか？で、この1時間は、すごい恐れてください。はい。そういう1時間です。しっかり正しく恐れて、で、それに対して今後どういう対策を立てていくかっていうほど話を持っていきたいので、今日はしっかりね、恐れてほしいなと思います。はい。じゃあ、そもそもの活性酸素って何よっていう話ですね。活性酸素とは、いきます。活性酸素っていうのはもともとね、酸素です、酸素。生きていく上で必要不可欠な酸素が異常を起こして活性酸素になっちゃうよ、なんです。ね。私、息吸わなくても生きていけるんですっていう方ね。5分間息止めれます。危ないからやめましょうっていう話になってくるんですけど。で、酸素って、空気中にどれぐらい含まれてるかご存知ですか？小ネタとして知っておくと面白いと思うんですけど、約21%、詳しくは 20.9% なんですけどね。そうなんです。空気中の濃度を 100% として、20% しか酸素ないんですよ。あと他は70、窒素だったかな？他は。はい。ほとんどない酸素。で、山の上に行って酸素濃度が低いよ、頭痛がするよってあれ状態で19とかなんですよ。この 2% 下がるだけで、頭痛がしてしまうっていう。だからね、なくてはならないものなんですよね。酸素っていうのは。もう知ってるよっていう話なんですけどね。生きていく上で必ず必要です。酸素は。みんな生きてますから。で、よく聞く、じゃあ、オゾンって何？っていう話なんですけど、オゾンっていうのは、酸素と酸素と酸素ができてます。酸素が3つ重なったものをオゾンと呼んでます。で、オゾンは酸素が1個ついただけで、漂白作用とかね、殺菌作用とか、結構これ力強いです。そうなんですよ。この酸素っていうのは、そもそもすごい力が強い物質なんですよね。
はい。だから、酸素がないところでは物も燃えませんし、ロケット打ち上げようと思ったら液体酸素使うし、だから結構パワーがすごいんですよ。で、ある日突然異常を起こしたものが、活性酸素になりますよ。ここまで覚えてください。これ覚えてください。はい。ここまで OK？ いいですか？いきますよ。いい？で、この活性酸素の種類。活性酸素の種類。活性酸素の種類は、4種類あります。一重鉱酸素、スーパーオキシドアニオン、過酸化水素、ヒドロキシルラジカルって言うんですけど、これ、ちょっと覚えにくいんで、こうやって覚えてください。活性酸素っていうのは、いろんなところを、物質を酸化させてくるんですよ。もともとは酸素なんで、酸素なんですけど、いろんなものをへばりついて、酸化させちゃう性質があるので、何に似てるかというとね、これに似てます。ゾンビです。ゾンビにそっくり。ゾンビはもともと人間でしょ？で、ほら、ゾンビにガブってかじられたら全員ゾンビになるでしょ？うーって言いながら。そうなんです。あれにそっくり。だから、ゾンビ酸素って呼んでます、僕は。はい。これはその想像通り。だからこのゾンビにかじられたものは、ゾンビになる。要は酸化させられてしまうんですっていう風に覚えてください。いきます。ゾンビ、長男、次男、三男、四男です。長男、次男、三男、四男。ゾンビ4兄弟と呼んでます。一重鉱酸素、スーパーオキシドアリオン、過酸化水素、ヒドロキシルラジカルですね。長男、次男、三男、四男で覚えてください。いきます。活性酸素。長男の紹介いきますよ。酸化力むちゃくちゃ強いんですけど、無害化がむっちゃ簡単。対抗成分は尿酸ですね。尿酸って何なのかというと、お肉とかお魚食べてると、勝手に、ゴミとして排出して作っちゃいます、尿酸っていうのはね。なので、これスルーして OK です。長男は大体ね、話せばわかります。長男は話せば OK です。はい。じゃあ行きます。ゾンビ次男です。ゾンビ次男。名前が難しい。スーパーオキシドアニオンです。一番多く発生する活性酸素。要はゾンビですね。めちゃくちゃ数。街の中を、蹂躙してるのも大体この次男ですね。一番多く発生する活性酸素。反応は鈍くて影響力もそんなにないんですが、そのうちの数%が覚醒しちゃいます。覚醒すると一番やばい。最強で最悪のヒドロキシルラジカルに、変わっちゃいますよって書いてます。いろんな本読むとですね、このゾンビ酸素の話で、一重鉱もスーパーオキシドアニオンも過酸化水素も全部すっ飛ばして、ヒドロキシルラジカルだけを書いてる本もあるぐらい、このヒドロキシルラジカルが一番最悪で最強です。はい。で、このスーパーオキシドアニオン、どうやってやっつけるかというと、体内で合成するこの抗酸化成分、スーパーオキシドディスムターゼという酵素、SOD 酵素ですね。スーパーオキシドディスムターゼという酵素でやっつけます。で、酵素って言われたら、もう脊髄反射、酵素ピーンって覚えてほしいんですけど、酵素って言われたら、タンパク質でできているって覚えてください。もう一回いきます。酵素って言われたら、タンパク質でできている。そしてそのタンパク質の中には中心となる核が存在するよって覚えてください。核。OK？ このスーパーオキシドディスムターゼの中心核は亜鉛です。あかんで書こう。つまり、タンパク質がいっぱいあったとしても、亜鉛が不足してしまうと、
スーパーオキシドディズムターゼが作れずに覚醒してヒドロキシルラジカルになっちゃうんですよね。いいですか？あと、もう一つ、これも覚えてほしい。ビタミン C ですね。スーパーオキシドアニオン、ビタミン C でやっつけることができます。我々人間はビタミン C を不足すると必ず口から摂取しなさいと言いますが、ワンちゃんたちは肝臓でビタミン C が作れるんです。作れるんですが、ビタミン C って体の中でいっぱい使うので不足しがち。だからビタミン C の入った食材も口から摂取しましょうねってことですね。はい。食材一覧はですね、違うな。木曜日に亜鉛が多いよとか、ビタミン C が多いよとかね、やりますので、今はこう、なんとなーく覚えてほしいなと思います。いいですか？はい。次。3なんです。過酸化水素ですね。過酸化水素。影響力はそんなにないんですけど、むちゃむちゃ不安定なので、すぐにヒドロキシルラジカルになっちゃうんですよね。すぐにヒドロキシルラジカルになっちゃいます。で、過酸化水素は体の中で自然発生はね、しないんですよ。じゃあどういう時に発生するかというと、外的侵入を許してしまった時。ちょっと絵で描きますね。菌やウイルスが体内に侵入してきたとき、何がやっつけに行くかというと、白血球さんですよね。この白血球のことをみんな免疫と呼んでます。菌やウイルスが体内に侵入したときに、免疫部隊が突撃行きます。突撃します。で、菌やウイルスをやっつけます。どうやってやっつけるかというと、息かけるんですよ。ブエー。臭い息じゃないですよ。息、これ、呼吸バーストと言います。はい。要は、白血球の出す、この息、そのものが過酸化水素なんです。毒を持って毒を制す、みたいな感じでね、菌やウイルスが大量に体が入ってきちゃうと、免疫部隊は、ブワー、ピーポー、ピーポー、ギューギューって言ってて集まってきて、息をブワーってかけるんですよ。その息というのが過酸化水素です。いいですか？なので、なんてことない時には、免疫が勝手に過酸化水素を発生させることはありませんので、体の中に菌やウイルスが入ってきちゃうと、免疫が頑張っちゃって過酸化水素を発生させてしまいますってことです。で、菌やウイルスが入ってくる時ってどういう時っていう話なんですけど、だいたい体調不良ですよね。大体体調不良の時に菌やウイルス入ってきませんか？そうですよね。元気な時って入ってこれないんですけど、調子崩しちゃうと菌やウイルス入っちゃうんですよ。で、菌やウイルス入ってる中で、やっつけるために過酸化水素ドバーって出すんです。調子悪い上に、ゾンビまで撒き散らすっていうことが起きます。じゃあ、どうしたらいいんですか？体調悪い時はどうしたらいいんですか？ね、見てください。体内で合成できる、ごめんなさい。抵抗成分ね、抗酸化成分は、グルタチオンペルオキシターゼっていう名前の、酵素。ね。グルタチオンペロキシターゼっていう名前の酵素と、カタラーゼっていう酵素を使います。
はい。もう覚えました？酵素って言われたらタンパク質で中心に核があるよ。酵素って言われたらタンパク質で中心に核があるよ。でしたね。はい。このグルタチオンペロキシターゼの中心核はセレンです。で、カタラーゼの中心核は鉄です。鉄は鉄でも使える鉄と使えない鉄があるんですよ。ヘム鉄って聞いたことありますか？ヘム鉄って聞いたことありますよね。お肉に含まれてる赤い血の、真っ赤っかのお肉に含まれてるの、あれね、ヘム鉄です。で、野菜に含まれてる鉄は鉄でも、非ヘム鉄です。ヘムヘムみたいでしょ？そう、野菜のヘム鉄はね、なかなか使えませんけど、お肉に含まれてるとか、あと、真っ赤っかのお魚ね、赤身のお魚にもたくさん含まれてます。ヘム鉄っていうのは、このカタラーゼを作るときに使います。で、グルタチオンペロキシターゼの、このセレンもそうなんですけど、カタラーゼって、多分皆さんご存知だと思います。ていうかお世話になったことがあると思います。いつっていう話。めちゃくちゃメジャーなんですよ、実はカタラーゼって。30歳、ハートをしてほしいんですけど、30歳後半以降の人。30歳前半の人はわからないな。20歳は絶対わからない。20歳は絶対わからないんですけど、30歳後半の以降の人は絶対に知ってる。30歳後半の以降の人はハートを連打してもらっていいですか？20歳の人はわかりません。絶対にわからない。何かというと、膝をさ、ちっちゃい時にすりむいて、なんかオロナインじゃないな、マキロンかけたら膝シュワシュワしてたでしょ？昔、今はマキロンかけてもシュワシュワしないんですよ。これ僕マキロンシュワシュワ世代って呼んでるんですけど、今の世代の子たちってマキロンシュワシュワしないんです。でも30歳前半の人たちマキロンシュワシュワしないんですよ。何が言いたいかというと、マキロンって過酸化水素なんです。で、どれぐらいの速度で反応するか、要はこの酵素が反応してるかって言ったら、マキロンかけた瞬間シュワシュワするですよ。シュワシュワしてるのはカタラーゼっていうのと、反応してるからシュワシュワしてるんです。これマキロンシュワシュワ世代です。はい。カタラーゼがいかに反応速度が速いかっていうことね。かけた瞬間シュワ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 ってなるのはあれが化学反応起きてますっていうことですね。はい。しょうもない話ですけど、覚えとくと面白いかなと思います。はい。いいですか？はーい。中心核はヘム鉄でした。次、最悪です。ごめんなさい。ちょっとこれ覚えとこう。で、もう一つ、ビタミン C。ビタミン C って超優秀ですよ。ビタミン C は超優秀。過酸化水素もビタミン C でね、処理することができます。ビタミン C 食材はすごい体にとっていいんですよね。覚えてくださいね。スーパーオキシドアニオンも過酸化水素もビタミン C でやっつけることができます。はい。じゃあ次行きます。最強で最悪。もうなんならこれだけ覚えとけばいいかっていうぐらいの最悪。4なんです。もう超暴れん坊。手に負えないです。大変なの、こいつ。このゾンビ4男も最悪。すべてのものを強力に反応し酸化させます。何酸化させるかって言ったらもう体の中のもう全部、脳も目も血管も、骨の中も内臓も皮膚も毛も、もう全部よ。全部、錆びさせて使えなくしちゃいます。だから、本によっては、このヒドロキシルラジカルが、だけ伏せとけば大丈夫って書いてある本もあるぐらいです。はい。じゃあ、このゾンビ4男どうやってやっつけるかというと、これなかなか難しい。酵素じゃないんですよね。アミノ酸の一種、システインと言います。システインでやっつけます。システインって覚えてるかな？きっと覚えてないかな？ベーシッ
ク受けた人は思い出してほしいんですけど、自分でわざわざ作るアミノ酸です、システイン。自分でわざわざ作るアミノ酸。ベーシック受けてない方ね、2分でベーシックの一番肝心なとこ説明しますけど、自分で作れるアミノ酸と、自分で作れないアミノ酸が実は存在してて、自分で作れないアミノ酸は超有名な、必須アミノ酸って言われてるんですけど、これね、食べればなんとかなるアミノ酸なので気にしなくていいです。自分で作るアミノ酸をこれね、非必須アミノ酸と呼んでます。実は、こっちの方が超大事で、自分でこれわざわざ作ってるんです。で、これ自分でわざわざ作ってるんですけど、作れなくなってくるとシステインとか作れなくなっちゃうんですよ。じゃあ何に多いかというとね、コラーゲンとか、軟骨とか、皮とかにたくさん入ってますから、そういうの食べとけば入ってきます。ね。ベーシックの一番大事なところをたった2分で説明するって覚えてほしいなと思います。はい。で、次。アミノ酸のシステイン。非必須アミノ酸のシステインを使います。もう一つ。グルタチオンです。グルタチオン。すごい優秀です。強力に酸化を抑えることができます。このグルタチオン。もう様つけてもいいと思います。グルタチオン様です。こうトライアングルになってます。グルタミン、システイン、グリシンっていうこうトライアングルになってます。で、トライアングルの中心角にはですね、スペシャルの 硫黄ですね。硫黄が入っております。スペシャルの S。グルタミン酸、システイン、グリシン。ちなみにこのグルタミン酸もシステインもグリシンも非必須アミノ酸です。自分で用意するやつ。で、中心核は硫黄なので、硫黄を掘り込んであげましょう。硫黄の多い食事なんですかは、食材は、じゃあ待ってください。食材デーにあります。木曜日ね。食材の日に硫黄の多い食材をやりますのでね。ここは楽しみにしてほしいなと思います。はい。グルタチオンさえ入れとけば、ヒドロキシルラジカルなんて目じゃないよっていうぐらい、この抗酸化力が強いです。はい。はい。これだから自分で作らないといけないんですけど、入ってる食材もありますので、こういうのも掘り込んでもいいし、自分で作れるようにしてあげるのもいい。あと、他に、このヒドロキシルラジカルを防ぐ方法があります。ポリフェノール。ね。ポリフェノール体にいいってよく聞くけど、何に実際いいか知らなかったでしょ。こういうことなんですよ。抗酸化力が半端ない。ポリフェノール。で、ビタミン E が体にいい。ビタミン A が体にいい。何がいい？抗酸化力が半端ない。ビタミン A、ビタミン E ですね。この辺、ベータカロテン。書きにくいな。ベータカロテン。これもね、ビタミン A 全駆体って言うんですけど、このベータカロテン自体も非常に高い抗酸化力がありますので、これも意識してあげてほしいなと思います。で、今むちゃくちゃ食材気になると思いますけど、木曜日やりますので、お待ちください。じゃあ、活性酸素は一体何が怖いのかなんですが、ちょっとここで一旦動画を止めますね。一旦これ動画を止めますね。次、45分からスタートします。45分からスタートします。じゃあ一旦ここで止めます。